弊社内での試験は以上だ。この後、貴様らはいくつかのグループに分かれ、それぞれに実技試験を行う。試験監督には現役の士官もいる。彼らの手を煩わせるな。イエス、マイロード。筆記試験に口述試験、簡単な能力テストで午前は終了。昼からの実技試験が本番ね。さてと、私のグループは揃ったな。このグループの試験官を担当するクラウディオ S ダールトンだ。よろしく。ダールトン、どこかで聞いた名前。まずは受験番号と氏名を確認する。順に並んで自分で読み上げるんだ。まずは君から。私からか。受験番号 C029、 ガーフィールドです。ガーフィールド、君は。はい。覚えていないかな、生長であっただろ。生長、あの時の、あの、先日は失礼しました。いや、いいんだ。君、やはり応募してくれたんだね。嬉しいよ。偶然って怖い。こんな風に再会するなんて。ボロを出してなくてよかった。君はガーフィールドか。ガーフィールド、どこかで聞いたような。ありふれた平民の家ですので。そうか、まあいい。試験頑張ってな。はい。それでは簡単に実技試験の内容を伝える。最初は体力および持久力のテストだ。まずはここでふるいにかけられる。体力が基準値に満たないと判断されれば、その時点で不合格だ。続いては射撃、格闘などの戦闘における適性試験。入隊後の配属に関わるから気を抜くな。そして最後は模擬戦だ。グループ同士の陣取りゲームのようなものだ。しかしその後は1対1の白兵戦が行われる。毎年怪我人も出る厳しい試験だ。合格ラインだったにもかかわらず、最終試験で怪我をして辞退なんてこともある。気を引き締めてかかれ。イエス、マイロード。ついに始まる私の入隊試験が。喧嘩？シャーリーとルルーシュが？そう、だからしばらく他人ごっこに付き合ってやれって会長が。どうだったんだろう、お見合い。いや、そんなことよりシャーリーとルルーシュの。放っておいたら、夫婦喧嘩でしょ、いつもの。あれ、君は。あ、やだ、関係ないからね。私はどうせ一線を越えようとしたんじゃないの。一線？ほら、ルルーシュって知識だけで実践は弱そうじゃん。実践、経験が足りないんだって。経験？あ、ご飯足りなかった？朝、どうして君は。これで16周目。6キロほど走った計算になる。そろそろ脱落者が出始めてきたけど。いつまで走らされるんだ。とにかく走れだなんて。貴族組は今頃アフタヌーンティーを楽しんでるっていうのに。最初から受かると決まってる奴らはいいよな。こんな風に走らなくていいんだから。くそ、絶対に出世してやる。どうやらこの試験は体力だけでなく、向上心や競争心といった精神性も測っているみたい。私も負けていられない。どうしても入隊しないといけないのだから。まだだ、まだ終わりじゃないぞ。足を止めたら失格だ。しっかり走れ。教官姿がなかなか様になっているではないか。父上、いえ、ダールトン将軍。すまんな、お前たちまで借り出してしまって。いえ、将軍が行かれるところ我らグラストンナイツが随行するのは当然です。それにやっと本国から将軍のおられるエリア11に来られたのです。みんな張り切っていますよ。そうか、では存分に力になってもらおう。早速だが、使い物になりそうなのはいるか。使い物になるかはこれからですが、面白いやつがいましたよ。ほう。受験番号 C029、 ガーフィールドか。軍に新型エナジーフィラーを納入している者が、そんな名だったな。
DGE コーポと言ったか。ガフィールドってまさか、ディゼルの研究を引き継いだという。はい。保護者の名がクラリス・ガーフィールドとなっているので、間違いないかと。ほう。つまり、こいつはディゼル家の血縁というわけか。おそらく。面白い。あのクラッシュハートに血縁がいたとはな。いかがいたしますか。ディゼル家は上級貴族です。今からでも貴族枠に変更することも可能ですが。構わん。このまま受験させろ。家柄よりもこいつ自身の実力を見たい。面白くなりそうだ。そうだな。少し試験内容に手を加えることにするか。父上、何を？ふん。お帰りなさい。え、ああ、ただいま。すぐお食事できますから。食事って、買い物に出たんですか？外に。いえ、あり合わせですから。外はまだブリタニアが怖くって。何か思い出したことは？すみません、何も。いいんですよ、慌てなくても。怪我のこともあるし、ゆっくり思い出してくれればいい。さあ、できました。お口に合うといいんですけど。ああ、え、さすがにきつい。このグループでの脱落者は8名か。優秀だな。では次の試験に移る。トラックを何十周も走った後に休みなしで次の試験。確か次は模擬戦と言っていたけど。だがその前に試験方法に変更がある。どういうこと？おい、あれダルトン将軍じゃないか。まさかコーネリア殿下の側近中の側近がどうして。静粛に。試験の変更についてダルトン将軍よりお言葉がある。傾聴せよ。まさか成田で戦ったダルトンがこんな目の前にいるなんて。そうか、ダルトンには養子が何人もいると聞く。クラウディオもその一人ね。全員試験に励んでいるようだな。ご苦労である。お前たちの熱意に応じてこの後の模擬戦はナイトメアで行うことにした。ナイトメアで？ナイトメアが与えられるのは騎士校から。どうして平民の試験で。私は使える者の出自は問わぬ主義だ。実力があるのならそれを認め重用する。実力を示せばナイトメア部隊への編入も約束しよう。どうだ、またとないチャンスだろう。ナイトメアフレームの操縦なんてしたことないぞ。俺はやるぞ。騎士に取り立てられれば大出世だ。まさかこの試験でナイトメアを操縦することになるなんてチャンスと考えるべきね。ナイトメア部隊に配属された方が軍の中枢に近づける。お前たちの励みに期待する。ダールトン将軍か、ただの水強な男なのか、それとも。おやおや、スザク君のお友達を見に来たんだけど、これは面白くなってきたかも。おいダミアン、平民がナイトメア戦をするみたいだぞ。はあ、ナイトメアは貴族しか乗れない高貴なものだ。平民ごときが乗っていいものではない。何でもダールトン将軍の提案だそうだ。おたわむれが過ぎるな。ふん、これは私たちがダールトン将軍に見くびられているということなのかもな。ケイもそう思うか。どうする？いいことを思いついた。ダールトン将軍に愚心と参ろうじゃないか。そう来なくては。座学ばかりで飽きてきたところだ。うん、平民どもに貴族との格の差を思い知らせてやろう。久しぶりだな、こういう時間は。エリア11に来て以来、予想外のことが多すぎた。
デスクワークばかりで太ったんじゃないか。もうお姉様ったら。お姉様、このお庭似ていると思いませんか。マリアンヌ様の離宮に。ああ、そういえば。クロビス兄様が指示したんですって。意外と気に入っていたのだな。あそこのルルーシュとは喧嘩ばかりしていたくせに。ライバルだったんですよ、きっと。相手は年下だぞ。でも、兄様が残した絵の中にルルーシュたちを描いたものがありましたよ。そうか。早くこのエリアを平定し、ゼロを捕まえねばな、クロビスに。そしてルルーシュやナナリーにも申し訳が立たん。ここは兄弟三人が命を散らせた天地なのだから。用意されたのは旧式のグラス号。これで模擬戦を行うってことね。全員集まっているな。ではこれよりナイトメアによる模擬戦を行う。お待ちください。君たちは貴族の。はい、ダミアン・ヘムワーズです。ダールトン将軍に愚信します。よせ、今は。いい、聞こうじゃないか。平民、いえ、C クラスの受験生がナイトメアでの模擬戦を行うと耳にしました。しかしながら、ナイトメアへの騎乗は貴族に許された矜持。それを貴族以外の者が乗るなど、納得ができません。ほう。なら、お前はどうしたいというのだ、ダミア。はい。我々 A クラスと C クラスの団体戦。というのはいかがでしょうか。A クラス。貴族組は、平民の C クラスに比べて圧倒的に数が少ない。それでも勝てると言いたいのか。ふん、面白い。では貴様の提案を採用することにしよう。ナイトメアの扱いには慣れているが、数の少ない貴族と、ナイトメアに騎乗経験はないが数の多い平民の戦い。面白いじゃないか。ここの基地なら、ナイトメアの数くらい揃えられるだろう。すぐに準備せよ、クラウディオ。はあ。イエス、マイロード。おい、あのダミアンって、ヘムワーズ家の三男坊じゃないか。中華連邦方面軍で名を上げている騎士家系のか。そんな奴に勝てるわけがない。こっちはナイトメアに乗ったこともないのに。平民側は、最初から勝てないと思っているようね。対して、貴族たちには根拠のない自信がある。バカらしい。戦いには経験不足もプライドも関係ない。必要なのは勝つという信念だけ。ほら、これで3球目。平民風情に遅れを取るものか。ふん、どうにも一方的な戦いばかりだな。平民たちは相手が貴族だとすっかり萎縮してしまっているようです。最低限の操縦方法は教えましたが、付け焼き場ではどうにも。しかし、付け焼き場というなら貴族たちとて条件はそれほど変わらんだ。そこはやはり意識の問題でしょうか。ナイトメアは貴族のもの、自分たちに扱えるわけがない。平民にはそう思い込んでいるものも少なくないようです。やれやれ。で、お前の見立てはドイツが使い物になりそうだ。ダミアン・ヘムワーズ、ヘムワーズ家の三男ですね。父親、兄二人も優秀な騎士です。弟もそれに並ぶかと。騎士の家系か。道理でナイトメアの操縦に慣れているわけだな。で、あいつはどうだ。ガーフィールドですか。ご自分の目で確かめるのが良いかと。嘘だ、この私が平民ごときに。だけどこれが現実よ。うわ、軍を抜いての実力です。楽しませてくれるじゃないか。貴族といっても大したことはない。
実戦で戦ってきた相手には遠く及ばない。あいつナイトメア戦で貴族を倒したのか。ああ、あいつ貴族に勝ったぞ。俺たちもやれるんじゃないか。平民ども、図に乗るなよ。 A クラスの人間は私に続け。ああ、平民に負けるなど油断しすぎだ。私たちの力を見せつけてやろうぞ。うわ、なんだこの動き。うわ、彼女のおかげで平民側が勢いづくかと思ったのですが、ダメでしたね。それはあのダミアンというのが一枚上手だったからだな。とっさの統率力は戦場において必要なものだ。お前の目も確かなようだな、クラウディア。お褒めに預かり光栄です。しかし A クラスと C クラスの実力差は圧倒的ですね。あっという間に彼女だけになりましたよ。ふん。だがここからが見ものだぞ。おい貴様、あまり図に乗るなよ。本来お前たちのような平民がナイトメアに乗るなどあってはならない。このナイトメアは貴族の矜持が形を成したものだ。高貴な血筋が必要なんだよ。お前にそれが理解できるか。よく喋るのね。貴族様は戦場で喋るのが仕事なの。貴様、貴族を侮辱するのか。いいから来い。残ったのはあいつだけか。さっき貴族組を一人倒したとは言っても、一人で残りの貴族全員を相手にするなんて。ルベールとマシューは左右から回り込め。ノインは私と正面からあいつを仕留めるぞ。ああ、カルバンのように油断はしない。きっちりと仕留めてダールトン将軍に我々の実力を見てもらおうじゃないか。数の差で油断しないことには感心する。だけど2機で備える正面側に突っ込むか。なんだと。上等手段なら複数の正面を避けて左右のどちらかに動くはずなのに。囲まれるのを嫌ったか。随分と実践的な思考だな。私に真っ向から勝負して勝てると思うなよ。その考えが間違っている。これは試合じゃない。スラッシュハーケンが機体に。何をするつもりだ。こうするなよ。ノイン機に刺したスラッシュハーケンの巻き取りを利用して猛スピードでダミアンの攻撃を避けた。それだけではないぞ。あれは絡め取った機体を盾にするつもりだ。ノイン、そいつから離れろ。撃てないだろう。そんなこと言われたって。こうすれば左右に展開した奴らはこっちへは撃てない。だから一方的に撃たせてもらう。そんな。マシューがやられた。このバカ、ノインが盾にされているのに撃つんじゃない。やめろ、撃つな。そんな。私が撃った弾でノインが戦場で止まると死ぬわよ。一瞬で三機を無力化した。あんな戦い方、並大抵のセンスじゃない。あの合理性を求める戦い方、クルルギスザクと似てはいるが、戦いに求めるポリシーは異なるようだな。貴様、ひょうだぞ。ノインを盾にするなんて。ルールとして提示された覚えはないけど。ルール以前の問題だ。騎士の矜持に反する。あなたは戦場でもそんなことが言えるの？これが実戦だったら3人とも死んでいる。いいわ、卑怯者扱いされるのは私も不本意。あなたの望むスタイルで戦いましょう。貴様はどこまで私を愚弄する気だ。これはダメですね。すっかり頭に血が昇っている。ああ、勝負は決まったな。このヘミングアー。冷静さを欠いては勝てる者も勝てない。そこまでだ。残っているのはガーフィールドのみだな。よって C クラスの勝利とする。あの貴族たちに勝ったのか。すごい、すごいぞあいつ。
バカな。この私が負けるわけが。こんなの納得できない。再戦を申し込む。もう一度戦えば私が。見苦しいぞ、貴様。騎士となるならば、戦場で挽回してみせろ。さて、ガーフィールド。はい。なかなかいい腕をしている。ナイトメアの騎乗経験があったのか？いいえ、初めてです。操作が似たゲームをやったくらいしか。そうか。なら、そのゲームを訓練過程に組み込まねばな。はぁ、あ。面白いものを見せてもらった。これからも期待している。ありがとうございます。見事な戦いだった。結果は追って伝えるが、君と戦場で共に戦える日を楽しみにしているよ。はい。はぁ、やっと終わった。やれることはやったけど、どうなるかな。ずいぶん楽しそうですね。よほど彼女が気に入りましたか。そうだな。セオリーにとらわれない戦い方もそうだが、奴の戦い方には信念を感じる。信念ですか。ああ、必ず相手を倒すという信念だ。さすがはクラッシュハートの血縁といったところか。では彼女は我々の舞台に。ちょっと待った。ロイド伯爵。貴様、解くかの。何用だ。いえね、将軍にちょっとお願いがあって来たんですよ。彼女の件で。